これはちょっとね味が薄いな。そうか、今ガリって言った、ガリって言った、普通というか微妙、味はね薄い。台湾グルメといえばゾロ。どうもゾロです、はい、今日はですね MRT 南京風神8番出口から徒歩10分ぐらいですかね、視聴者さんから教えてもらった鴨肉飯が名物のね広東料理のレストランに行きたいと思います。はい、ここがね MRT 南京風神の8番出口ですね。結構ね今帰宅ラッシュでね人が多いですね。南京風神といえば三つ星のねレストランが1個あって、カオマンガイですね、台湾式の海南ジーファンって言いますけども、三つ星つけたレストランがねすぐ近くに1個あるんでね、そこね超美味しいんでおすすめです。はい、着きましたね。ここですね今ね夕方の5時過ぎぐらいなんですけど、もうお客さん待ってますね。ちなみにねそっち行ったところに以前紹介したあの行列ができるね朝ごはん屋さんがありますわ。すごい小汚いビルの下でね行列ができる朝ごはん屋さんがありますね。すぐその近所ですね。じゃあ行ってみましょうか。鴨がね有名らしいんですよね。ほら焼いてる鴨がすごいぶら下がってるね。今広東料理のお店みたいなんでね、じゃあね行ってみたいと思います。ヤクルトがいっぱいある。あーいいウェイねーよ、あーウェイよ、あーシェシェ。いや結構ねなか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 年季が入ったお店ですね。すごいよ、メニューがこんな感じなんで、どうしようかな。まあ、このねこれチャオパイっていうんですけど、このチャオパイっていうのがね言うたらお店の看板メニューなんで、これはアローかな、アヒルの肉やね、あのアヒルの肉をグリルしたご飯みたいな感じやね。じゃあこれもらおうかな、これと、あとはそうやね広東料理といえばやっぱりワンタン麺もらおうかな。広東料理っていうかまあ香港料理に近いと思うんで、このワンタン麺もらおうかな。それでいきましょう。じゃあこのチャオパイのアヒル飯とこのワンタン麺でいきましょうか。ああ OK。ドーン、まるでぶっかけ飯。これが名物の香港式鴨肉飯か。ご飯の上にこれでもかと焼き鴨肉のぶつ切りがドカンと乗っておる。おお、めっちゃ分厚い鴨肉やな。これは食べ応えありそうやで。副菜にはガオリーツァイ、キャベツとチンツァイ、これは小松菜かな、それからウーミーコーンが乗っておる。まるでぶっかけ飯の様相を呈しておるね。こちらは香港名物のワンタン麺。おお、透き通ったスープが上品で美味しそうやな。ワンタンもたっぷり入ってるけど、これもしかしたらエビワンタンじゃないのかと不安ですな。麺は香港式ワンタン麺特有の極細麺で、輪ゴムのようにボソボソする麺っぽいね。よっしゃ、ほな食べていくで。口コミ2000件以上の味はいかほど。台湾グルメといえばゾロ。どうもゾロです。はい、改めましてね今日はね視聴者さんから教えてもらった鴨肉飯ですかねが有名な広東料理のねお店に来てます。まあね Google マップでは広東料理って書いてあったんですけど、お店に来たらね香港スタイルって書いてあったんで、まあ香港式のね食堂やと思うんですけど、結構ね年季が入った食堂ですね。でこれ一応名物のね鴨肉飯ですね。あとあのちょっと香港料理らしくねワンタン麺頼んだんですけど、ちょっとねこれワンタンがねエビワンタンっぽいかな、わかんないけど食べてみないとわからんけど、じゃあね早速ね食べてみたいと思います。まずワンタン麺からね、スープからいきましょうか。スープがねすごい綺麗、もうなんか美しいね黄金スープって感じ。いただきます。うん、
うん、普通。味薄いな。何やろ、この卵麺みたいな、麺の卵麺のなんか卵のふんわりした風味はあるんやけど、ものすごく味がね薄い。これはちょっとね味が薄いな。そうか、じゃあねちょっと麺をいってみましょうか。麺はねこの香港のねワンタン麺独特のなんか細いね、なんか輪ゴムみたいなボソボソした麺やと思うんですけど、いただきます。うん、普通。味はね薄い。普通というか微妙。ちょっとね僕ねこのカバンの中にほら塩をね買ってきたんですよね。台湾のね食堂はねラージャン、なんか辛いやつとか胡椒とかは置いてるんやけど、塩絶対置いてないんですよね。だから塩ね買ってきました。しかもピンクのね塩、ちょっといい塩ね、塩は大事なんでね。じゃあ塩かけます。美味しいわ、ベターやね。あーやっぱ全然ちゃうね、塩は素晴らしい本当に。じゃあねちょっとねワンタン食べてみます。結構ね大ぶりやね。どうやろこれエビワンタンじゃなかったらいいんやけどね、僕エビアレルギーなんでね。いただきます。エビとお肉のハーフハーフのワンタンやね。まあちょっとエビはのけるわ。でもね味はね美味しい、プリプリしててね美味しい。ワンタンうまいわ。うん、麺もやっぱり香港のねワンタン麺特有のめっちゃ細い輪ゴムみたいなボソボソした麺やけど、まあまあまあ本当にトラディショナルって感じやね。ワンタン、ほらこんな感じでねエビが入ってるんでね、まあ僕はアレルギーなんでエビちょっと避けて、あとはねシェンローっていういわゆる豚ひき肉のね美味しいワンタンなんでね、はい大丈夫です。美味しいね。まあでも塩入れないと薄いんでね、どうかなって感じやね。よっしゃ、じゃあねここはまあ名物鴨なんでね、鴨行ってみましょうか。すごいよこれ見て、超分厚くないこれ、ほらね、すごい。で多分この皮はねクリスピーやと思うわ、多分分かんないけど。じゃあいただきます。うん、美味しい美味しい。すごいねお肉の味がねめっちゃしっかりしてるわ。すごい血肉って感じ、血の味がすごい濃いね。であとねこれ分かる、骨ついてるんですよね。この骨ついてるのがちょっと嫌かな、外しといてほしいね。だけどお肉自体はね美味しいわ。この皮の部分は脂がすごい乗っててね、でお肉の部分は血肉の旨味がしっかりしてて、確かにこれは美味しいね。ご飯、ご飯がねすごい柔らかめやね、すごい柔らかい、なんか家庭的なご飯って感じ。あと付け合わせね、これガオリイカ、キャベツやね。うわ冷た、あでもなんかこのキャベツはおひたしみたいな感じやね、キャベツのおひたしみたいな、日本のね惣菜の味がするわ。非常になんか懐かしい味やね。これは青菜って言ってね、青菜ですね、はい。あこれ美味しいわ。あと台湾の人たちが好きなコーンがねいっぱい入ってます。まあまあまあコーンは普通やね。骨がね嫌なんよ、めんどくさいんよね。たまにねこのご飯にさ骨の端っことかが混ざってて食べたらガリっていう時あるんよ。そしたらテンションがね一気に落ちるんで。お肉がねでも本当にたっぷり入ってるね。
味はね、すごい美味しいわ。多分この皮にね、蜂蜜を塗ってるんやと思う。甘い。いや、ご飯がね、すごい柔らかいわ。この副菜がね、ちょうどいいアクセントって感じやね。怖いねんな、こうガッてかじったら骨があるから怖い。うん、お肉ね、本当に美味しい。このタレもね、美味しいわ。甘いタレでね、このね、皮の部分がマジでね、めっちゃうまい。油がじわって出てね、蜂蜜塗ってあるから甘油みたいな感じでわかる。すごい美味しい。すごいね、もう今ね、お客さんいっぱいやわ。みんなね、やっぱ持ち帰りにして食べる人が多いみたいね。ワンタン麺ね、これはね、ワンタン麺これ70元は安いと思うよ。いつも思うんやけど、この香港式のね、細いゴムみたいにボソボソした麺あるやん、これをね、油で揚げてね、五目焼きそばとかにしたらめっちゃ美味しいと思うんやけどね。これ完全におひたしやね。美味しいわ。日本人好みの味やね。じゃあこのね、皮の部分、めっちゃうまいわ。この皮の部分だけ食べたい。それちょっと贅沢やな。今ガリって言った、ガリって言った。こういうのが嫌なんよね。はい、全部ね、綺麗にね、完食しました。ワンタン麺もね、完食しました。まあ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 、美味しいんやけど、やっぱりね、骨ついてるのがすごい嫌なんですよね。で、ついてるだけやったらいいんやけど、マジでご飯と混ざってね、食べた時にガリっていう時あるから、もうそれがすごい嫌なんですよね。はい、だからこういうね、カントニーズスタイル、香港式スタイルのお店、実は台湾、台北にめっちゃあるんですよ。で、過去に何回か行ってるんですよ。そして一つ星つけたりとかもしてるんですけど、やっぱりね、僕はあんまりかな、個人的に。味は美味しいけど、だからもう今後はこういう香港式スタイルの鴨肉飯のお店はもう行かないことにしますわ。苦手なことはやらない、これルールにします。でもね、味は美味しかったです。紹介してくださった方ね、ありがとうございます。で、あ、そうそう、ここの特徴を一つだけ言うならば、蜂蜜やね。蜂蜜が決めて、マジで皮のとこだけ、あそこだけ食べたい。そしたらめっちゃうまいね。蜂蜜が決め手でした。今日もありがとう、ごちそうさま。はい、食べてきました。名物の香港式焼き鴨肉飯は120元、約430円。豪快なぶつ切り鴨肉がドカンと乗って、副菜3品に無料のスープがついてて、この値段はボリュームもあって値打ちあると思うわ。このお店の看板の焼き鴨肉は、血肉の旨味がしっかりした鴨肉で、皮の部分に蜂蜜を塗って焼き上げてあるので、口に入れるとじわりと甘みと旨味が広がり、美味しかったですね。でもご飯がベチャっとして柔らかかったのと、やっぱり骨がついてて、時々口の中で小骨のかけらがガリってなるのが本当に不快で不快で仕方なかったです。香港式エビワンタン麺は70元、約250円。うん、微妙。とにかく味が薄すぎる。これもし塩持参してなかったら積んでたわ。よく考えたら、僕本場香港でもワンタン麺何回も食うたけど、美味しいと思ったこと一度たりともなかったわ。ワンタンは普通に美味しいけど、この輪ゴムみたいにボソボソした麺がどうもね。全部合わせて190元、約680円。今思い出した、そういえば香港、飯備え美味しい国じゃなかった。今回は二つ星ギリギリやで。安くて美味しくて値打ちのあるおすすめのお店です。